焼きそばで出来上がりお好み焼きみたいになりますので、上にマヨネーズつけてよろしいですか？もちろんどうぞ。かつお節とか青のりも大丈夫ですか？わかりました。それでは3からですね。ケーキ持って帰ってよ。持って帰ったらですよ。これで出来上がりです。もしよかったら一味とかねかけてください。どうぞお召し上がりください。お待たせしました。これがここに入れる。ここでやろうかな。すいません。ちっちゃいご飯を今。
やつもらいにつける。富澤さんからし。からしやな。はい。富澤さんはあれやな。おにぎりもある。お姉ちゃんこれいいか。ちょっと待ってよ。ごめんね。お母さん、ちょっとすみださんお金もまだ来る前のおでんかな、ちょっと豚。これおにぎり2つ。1個ずつでこれ入れてほしいね。おにぎりも今から握りますよって。今元に入れてくれる。これも隅田さん。みかん1豚3っていうのがあって、あとその豚残り2つこれです。これ豚。みかん1豚3。
また焼くの決まったら言ってください。お水もちょっと入れさせてくださいね。お疲れ様です。どうもありがとうございます。